どうもこんにちは、特化軍です。どうもこんにちは、特化団長です。本日は特化団長さんの部屋に来ております。ということでございまして、私、YouTube で、6年ほど特化軍ですと言っていましたが、なんと特化軍の上の、特化団長にお会いするということでございまして、ありがとうございます。よろしくお願いします。説明しよう。こちらのお方が陸上自衛隊北部方面隊第一特化団長、牧野雄三陸将補であります。経歴は第5特化連隊から陸上幕僚幹部防衛部、第10特化連隊大隊長、統合幕僚幹部防衛計画部防衛課防衛班長、自衛隊東京地方協力本部長などを歴任し、現在の第一特化団長に就任しております。ちなみに第一特化団長がどのような存在かと申しますと、第一特化軍、第四特化軍を含め、この様々な部隊を滑るトップの方であります。これ分からない方いらっしゃると思いますが、ものすごいことですよね。そうですね。特化軍の上の団ですもんね。そうなんです。本日はあの北海道の方に、来ておりまして、北千歳駐屯地ということでございまして、はい、特化はこちらにあるということで。そうなんですね。ここはあの特化団の部隊の他にですね、戦車部隊とかですね、はい、それから HTC と呼ばれるその訓練センターもあります。昨日あの HTC をあの見せていただきまして、はい、はい、ガチャッとバトラーでですね、撃たれたらこう PP となるというのもです。あ、やってきたんですか。はい、ああそうですか。貴重な部分をお見せいただいてありがとうございます。いえいえ、そんなことありません。はい、特化ということで、ずっと特化で。そうなんです。はい。僕は若い頃帯広で勤務してまして、はい、それ以外には豊川、愛知県豊川市とか、それから、福島県の郡山市でも勤務しました。はい。さらにあの広報の方にもやられた。あ、そうなんです。陸上自衛隊の広報をやってまして、はい、その後は前職は東京地方教育本部で本部長をついこの前までやってました。あの先日あの本部長にお会いしたときに、はいはい、あの特化軍行くよみたいな。あ、山下本部長。あ、はい、いや本当ありがとう。いつも世田谷市がお世話になってます。ありがとうございます。本当に来ました。はい、大歓迎で。私も YouTube いつも見てます。あ、そうなんですか。あ、そうなんですか。ありがとうございます。ありがとうございます。ちなみになんですが、どういった YouTube を、はい、あの園子さんとあと普通科ですっていうあの、はい、方の方ですかね、はい、はい、韓国軍のあのご飯食べたりとか見てますよ。はい、園子さん、園子さん、はい、園子さんはご存知なんですか。あ、園子さん、あの電車のアナウンスですよね。はい、はい、あ、こちらにいらっしゃった時があるというか。あ、ないです。あの、あ、僕はもともと広報で結構 YouTube 見てましたので。あ、そうなんですね。そうなんです。はい、映像でもうご覧になってた。見たことありますよ。はい、ありがとうございます。はい、なんかあの園子さんは現役の時からああやってやってたって、あの同期の武田君に聞きましたけど。はい、そうなんですよね。はい、あのこちらの広報の方があの園子さんと同期の方もいらっしゃるんですよ。そうなんです。いろんなあの、はい、世界の糧食を食べてました。この前あの本部長のところで、そうですね、で、あの東京の方で。あ、何食べたんですか。非常用糧食を全種類揃えていただきまして、はい、あ、そうですか。どうでした、新しいやつ、最近のやつは。いや、びっくりしました。タコライスとかまでありまして。タコライス、はい、新しいもので非常糧食で、なんかトレーとかもついてまして、昔なかったなと思って。あ、僕も食べたことないですね。はい、僕が今まで食べた中で珍しいのは、はい、名古屋飯シリーズってのありますね。5種類あります、ね、今あるかどうか分かりませんけど。名古屋飯ですか。はい、あの豊川にいる時に食べたことあります。え、形がもう違うんっていうか、何ですか。パックですか。パックですね。そうですね。はい、これは知らない情報です。味噌煮込みです。味噌煮込みとか、あと時期ごと多分調達してるんじゃないかと思いますけど。はい、じゃあちょっと糧食に関しての情報、ちょっとあれわからないなという時は牧野陸将補にすいません、名古屋飯の他に何かありますか。糧食フードコーディネーター。あ、いいえ、そんなことありません。はい、さすが軍の上の団でございますね。現在特化団長ということでございまして、はいはい、あのこちら特化に関することでこう管轄されていると。あ、そうですね。あの、はい、僕の下にはあのミサイル部隊が3つと、あとはさっき言った特化軍が2つあります。特化、はい、軍、僕みたいな
軍の2つ。現役の軍です、ね、はい、はい、私はもともと芸名をですね、はい、コンビ名だったんですけど、はい、どうしようかなと思いまして、お笑い芸人になってそうだなコンビ名、特化軍にいたし、特別の特、科目の科、群れって特化軍かと思って、一応コンビ名漢字にしてみたんですね、そうしましたらMC の方とかが、はい、次の、漫才の登場は特化群れです、特化群れって出てきた後に毎回訂正するところ始まるんですよ、すみません、どうもこんにちは、特化軍です、群れと書いて軍でございます、はい、ここから入るんで、ややこしいということで僕漢字、カタカナにしたんですね。なかなか分かりにくいですよね。はい、特化団も見てる方に通じてるかよく分かりませんけど、はい、大丈夫ですかね。先ほどから4回ほど言ってますけど、軍の上がダンダン軍が揃ってこう、そうですね、はい、ぷよぷよぷよみたいな感じですね、表現で言うと溜まって上がこう管轄する団という、そうですね、はい、市の町が集まって市になるみたいな、人口が上がると名前変わるみたいな感じですよね、はいはい、もっといっぱい聞きたいことはあるんですけど、また次回、機会ありましたらぜひよろしくお願いいたします。よろしくお願いします、はい、はい、ということでございまして、本日はですね、特化軍が特化団長さんの、お部屋に来たということでございました。非常にいろいろお話ありがとうございます。ました、はい、また何かありましたら紹介させていただきます。以上、特化軍でした。特化団長でした。本日はこれまで。それじゃまた。ありがとうございます。いろいろありがとうございます。